皆さんこんにちは、神田本館小松です。今回スイートプロテクションのニューモデルの紹介をいたします。2020-21シーズンスイートプロテクションは、ヘルメット、ゴーグル、レンズよりニューモデルが登場いたします。まずはヘルメットを紹介いたします。こちらのモデルです。こちらのモデルはルーパーというモデルです。日本では石井スポーツ限定での販売となります。特徴ですが、形、色合いがとてもシンプルなモデルとなっておりますので、かぶっていただいた際、とてもスタイリッシュに見えると思います。さらにとても軽量なモデルですので、かぶっていただいた時、ストレスを感じないモデルになると思います。お色が、グリーンとライトグレーとブラックの3種類となっております。石井スポーツ限定となりますので、ぜひお問い合わせください。続きまして、レーシングヘルメットです。こちらのクリストファー線モデルのカラーが一新いたします。こちらは早期数量限定となっておりますので、お早めにお問い合わせください。では次、ゴーグルです。ゴーグルですが、スイートプロテクションのゴーグルはとても強度の高いレンズを使用しております。レースシーンでポールが当たったりだとか、バックカントリーで枝がぶつかったりして割れないっていうような特徴を持っております。その強さを残したままコンパクトなモデルが来年出ます。そちらが、これがブーンドックというモデルです。顔当たりも非常によく、幅広い方に使用していただけるモデルとなっております。先ほど説明した、石井スポーツ限定のルーパーとの相性もとてもいいですし、こちらのレースのボラードですね、こちらとの相性もいいので、使いやすいと思います。最後にレンズですが、スイートプロテクションのハイコントラストレンズ、リグレンズの中には、現在晴天用のレンズと悪天候用のレンズが出ておりますが、その間となる幅広いシチュエーションで使用していただけるレンズが出ます。こちらのレンズです。ビッグスバイトというカラーですが、中から見ていただくと、こういった薄紫色のお色をしておりますので、雪上でこちら見ていただくと、とてもコントラストが強く出ますので、雪上の視認性がとても見やすいと思います。以上、スイートプロテクションの紹介でした。